こんにちは、おそばです。はい、今ですね、私お友達がお風呂の交換工事してほしいってことでうちの会社に頼まれたので、はい、作業は皆さん行ってるんですけど、僕はちょっと顔出しに行って、はいはいはい、リンゴと柿をいただいてきました。はい、お返しにじゃがいもあげようかなと思って、はい、歩いて5分ぐらいのところなんですけど、今日は天気がいいですね、すごくね。はい、で、いよいよアメリカ大統領選がね、もう明日？明後日でしたっけ？アメリカの大統領選挙は日本時間の明日夜から全米各地で投票が始まります。明日から投票が始まるってわけです。民主党のハリス副大統領と共和党のトランプ前大統領が勝敗の鍵を握る激戦州で最後の訴えを続ける中、首都ワシントンの中心部では厳戒態勢が敷かれています。はい、まあ実はね、俺さっきその友達の家で、友達って言っても全然年はないというか、僕のお母ちゃんぐらいの年の人なんですけど、ちょっとおしゃべりしながらコーヒーいただきながらニュース見てたんですよ。テレビを見てたんですよ。僕テレビ全然見ないから、そしたらこのアメリカ大統領選の話をずっとやっててですね、で僕がこのネットとか SNS とか、それから YouTube とかで見るその情勢の情報と全く違うのね、テレビは。うん、もう本当に接戦だと、本当 0. 何パーセント差ぐらいで、でちょっとだけトランプさんがリードっていうような報道をしてるのと、でネットで言ったらもう 70% ぐらいだから、全然差がある、大差、うん、トランプさん 70% ぐらいでっていうので、もう圧倒的に差つけてる状態だっていう感じで報道を、ネットでは見受けられるんですけど、だからこのギャップですよ、これに本当皆さん気がついてほしいんですよね。まあ、僕の YouTube 見てる人だったら僕と同じ感覚の人が圧倒的に多いとは思うんですけども、で前回のアメリカ大統領選のことを思い出していただきたいんですけど、今回の報道でもあったけど、まあトランプさんの人間性だったりとか、そういう好戦的なイメージとかをだいぶ前面に出してねで結構な問題だったりトラブルを抱えてる男だっていう話 で前回の大統領選の時にあのトランプ支持者の人たちがさ、乗り込んでった事件あったじゃないですか、ね、あれもトランプが犬笛吹いたんだみたいな、誘導したんだっていうような話も未だにメディアでそれが本当に事実として報道されてるんですよね。そこがまたすごく我々サイドのネットでいろんな情報を見てる人たちとの差をものすごく感じました。そうだから今のところ日本もトランプさんになってしまったら今のメディアは困るわけだよね。とは言ってもこのトランプさんがちょっとだけリードしているっていうこの謎の報道っていうのは、まあ、実際のところ僕なんか本当完全に部外者だから本当のことなんか分かりっこないんですけど、で未だにそのもう前回不正選挙で選挙が盗まれた、選挙が盗まれたっつって大騒ぎしてて、たくさんの YouTuber の人たちがトランプのバイデンの争いの真実を話すことによって、影響力を持ってったわけですよ。その時にやっぱ一番目立ってたのがほら及川幸久じゃないですかね、え参政党に加担してしまった及川幸久、僕もあの時及川さんのチャンネルすごく見てましたし、あとはカナダ人ニュースさんとか、あとなんだっけ、中国人っぽい方、もう出てこない、なんかすごく茶室みたいなところでやってる人忘れちゃった、徴用チャンネルだとか、あとは寝ても覚めてもトランプの人とかね、出てましたよね。ああいう時に、あの時にだいぶ皆さんチャンネル登録者伸ばして、今でこそそれぞれね5万だか10万だか、及川さんなんか一時期50万人ぐらいチャンネル登録者がいたわけですよ。ただ思い出してみてほしいのは、これから選挙がひっくり返るんだっていうことをみんな言ってたはずなんですよ、ね、不正選挙が暴かれてって言って、それが全然ことごとくそうじゃなかったって。で今回ももうすでに何ですか、投票所燃やされたりとか、ネットでも見たけどさ、なんかタブレットかなんかでトランプに打ち込もうと思っても必ずカマラハリスになってしまうっていう謎のね、何なの、バグことだったりとか、まあ不正選挙が行われてる疑いがあるって、これはテレビでも今報道されてました、見てたら、うん、どこだっけ、ミシガン州だっけ、
こんなことがまた行われようとしてる中で、でトランプさんの言い分としては前回の選挙は盗まれたんだってずっと言ってたわけじゃないですか。じゃあ今回その対策を何もしてないのかなって。でこれで見事にねトランプさん圧勝だっつってマジで2回ぐらい襲撃されて命の危機にさらされてさ、で耳打たれてファイトファイトってやってあえて国民がみんな熱狂してね、僕もあれはさすがにかっけえなと思ったわけですけど、あそこまで行って確実にトランプさんが勝たないとおかしな状況に、で最後の最後でバイデンがトランプ支持者ゴミ発言、これもニュースでずっとやってましたよ、この終盤戦でこれは相当な痛手だと、カマラ・ハリスもバイデンと距離を取ろうとも怒ってるってことですよね、余計なことしやがってこのボケじじいってことですよねきっとね。っていう中でですよ、ここまで来てここまでいろいろなお膳立てがもう天からのおぼし召しみたいな状況で、バイデンが最後に痛恨のミスを犯したりとか、あれも逆にバイデンもカマラにムカついててちょっとトランプに加担してやろうかなって気持ちでポロッと、そんなことはないかそんなことはないか、まあまあでもこんなにいろんな条件が揃って、もう本当に天のおぼし召しみたいな感じで、もう条件も揃って、なんて言うんですかね、お膳立てされてるような状態で、またカマラ・ハリスジャンプっつってことはあーってなることがあって、またカマラ・ハリスが勝ってしまったってなった時に一体どうなってしまうのか、すごくそこが気になります。まあトランプさんが勝つだろうなとも思ってるんですけど、今回ばかりはさすがに、でも何があるかわからないじゃないですか。前回だってこうやって YouTube とかでいろんな情報を得てた人たちはトランプさんが勝つと信じて疑わなかったはずなんですよ。で選挙がもうすごいよね、この救急車、あ消防車も走ってるのあちこちで、うん、これも変わってるんですかね、このトランプさんが大統領になって今のこの嫌な世の中、日本もまあトランプさんは結局アメリカファーストの人だから、どこまで日本が影響を受けるかって、もちろん影響は受けると思うんですけど、結局それはね日本の政府がどうやってトランプ政権と付き合っていくかってことになってくると思うのであれですけど、とりあえずこの注射、このピーポーピーポー、朝今日も僕も起きた時毎朝そうなんですよ、目が覚めるとほんとピーポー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 言ってる感じなの今も、本当に嫌だね。まあ皆さんこのトランプ、アメリカ大統領選挙ね、明日から投票が始まるってことでだいぶ注目されると思いますけど、皆さんどう思いますか、一体どうなると思いますか、なんかこの情報が熱いよっていうのがあったら教えていただければなと思います。今この人のチャンネルが熱いよみたいなのがもしあれば、なんか新進気鋭の YouTuber が出てきてるか、それともさっき名前挙げた人たちがまた頑張り出すかね、ミコネコさんがまたちょっとやってたから後で見てみよう、カマラ・ハリスジャンプあるかないかどう思いますか。いや、ない方がいいよ。ちょっとやっても結局追いつかないぐらい差が開かれて、逆にジタバタしすぎて不正選挙とかが全部めぐれてしまって、何やっとんねんっていう風になるのが理想的かなとね。それで本当に二度とカマラ・ハリスが浮上できないように、バイデンが浮上できないように、民主党政権が民主党が力をつけないようにってなるのが一番いいかなと、今回ね、今回の選挙でジタバタいろんな不正をしようとしてめくれてしまってっていうのが一番いいのかななんて私は思います。皆さんはいかがでしょうか。以上おそばでした。